じる。かの者に力を。かの者を守る盾となれ。かの者を守りたまえ。かの者の傷を癒したまえ。かの者に力を。かの者に力を。かの者に力を。その一撃で加護。かの者を守る盾となれ。かの者に力を。かの者に力を。かの者の傷を癒したまえ。
者に力を。かの者を守りたまえ。かの者を守りたまえ。筋肉のしかの者を守る盾となれ。かの者に力を。かの者に力を。その一撃に覚悟を。